はい、皆さんお疲れ様です。ゾーリと申します。ファイナルファンタジー7リメイク、続きやっていきたいと思います。とりあえずパズル開いてこの第3まで来たって感じだね。で、ボスでしょっていう。ん？お、モーグリメタル何個あんだ今俺。これが何にもないの。なんかすっげえありそうな雰囲気あるけど。おい、こっちかよ。おい、よっしゃ。よし、じゃあね。いやー、ティファ使いやすいね本当に。なんだろうこの部屋、なんだか悲しい。悲しいって何が。宝箱あったね。名画。ああ、なるほど。帰りあたりかな。ここにもいんのかな。ってことはここで戦うかな。おいー。まだまだ。ここだ。どうにか。行くよ。やっそれ。違う。おざい。この。さあ。集中。もう一回。諦めないから。間違いなし。せめてこう。やったね。こうなるとあれだな、クラウドぐらいの剣の方が範囲があっていいな。逃げても無駄。詰めてく。そこ。ちくしょう。早すぎて当たんねえな。間違いだよ。そこ頑張ろう。諦めないから。まだまだ始まった。うん。から繋げる。はい。限界の先へ。ここから。そこ。こちら。ん？なんで？俺ティファ持ってないの？あ、そうか、渡しちゃったわ。くそ。OK。で、他にはないのね。シャクちゃ言ってね。なんかいる。
はい。なあ。いいのか、見せなきゃ。いけそうかな。そこ、それ。決めてく。決まった。やっ。私の出番。協力が足りない。見てなさい。逃がさない。けん。はい。さあ、当てる。ふっとり、この。オッケー。よかった。ゼネネっていうのこいつ。っていうことはまたこっちだけ。オッケー。うん、何にもねえな。あれ？あれでもなんかこれ繋がってんな。ああ宝箱だ。なんだ？っていうことは何かしらを使えば取れるけど、今じゃねえって感じかな。うん。ということは、あそこのシャッター開けると何かある？見て。上から行こう。上から行くの？え？上から？あ、こういうことね。あれぐらいなら倒せんちゃう？ 2 匹でしょ？大丈夫、ティファならいけんじゃね。これって普通一人一人渡りきるもんじゃね。どこにいる？あ、いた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 。うわぁ、うるせぇなぁ。おぉ、待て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 。はい、エアリス、回復して。間違えちゃった。あ、いいや。強いよこの人。で、これを開けると。でやると宝箱ゲット。フォースブレス、なんですかそれは。こんなに落ちんの？嘘でしょ。しまった。さて、どうしよっか。挑発。盗むでおつけとくか。え？あ、なるほど。じゃあこっちの方が先行きたい。で、左側にこいつがあると。ここが出口。これ戻ってきたんじゃないの？はしご！王女博士、嫌い。え？マジかよ。はしごの上見たかったな。
あそこに柱があってこっち側にはこれがあると思う。であれがなってるっていう。で宝箱か。てターボじゃねえ。ってことはさっきのはしごを登んねえとダメだな。めっちゃいい。いやーマジか、疲れんなこれ。で上だ。はい、しかしでっけえな本当に。であれか、で2か。当てる。で2になると。クラウド？無事か？うん。さっき制御盤を操作したの。それで下の足場もつながったと思う。おう。次は俺たちの番だな。二人ともそこにいてくれ。何かあったら連絡する。うん、気をつけてね。よし。で、だから2番にすんだよね、次は。輸液確認。該当エリアのサンプルテストを開始します。で戻りの左か。で宝箱があってメカかな。うん、エーテルじゃねえだろうと思ったな。ちょっと待てよ、休息値あんのかな。よし。匂うな。何？実験体？ええ。でこっちか。で戦うと。ああ痛い痛い。テストを開始します。テスト開始。制御班は回避してください。テストを開始します。畳みかける。なんかいい方法ねえかな。おかしくね？下がるか。ああいたんだ、そんなところに。引きずり下ろす。おっ
で、接触後も特に変化はなしか。おい、待ちやがれ。行くしかないよ。よし、なんかありそうな雰囲気。やっぱりね、さっき見つけられなかったミスティーク。あ、間違えた。おー、魔法防御は上がるんだ、一気に。悩むな。エアリスあたりにでもつけるか、ティファにつけるかって感じの方だな。おいらんか。ね。テストを開始します。あれか。制御班は退避してください。テストを開始します。全力で行くしかねえな。ああ、やるぞ。叩き切る。はい。十分じゃねえか。今だ。一気にいったな。当たる。かかってこい。あ、ちょっと待って、サンダーでいいんじゃない。あぶり出す。受け返す。仕上げだ。はいはい。自然だ。おめえそんなもん。はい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 。やめ。さあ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 、もういちゃもういちゃもういちゃ。せん。やっ。うわっ。くわ。はいはいはい。よし。当然の結果だ。自慢のおもちゃがガラクタになる気分はどうよ。おもちゃが壊れる様子は何度見ても飽きないね。まあこんなものか。次はあれだな。え、こっちか。違った。うん。何、またこれこっち側には。違ったよ。ほい。マジか、MP、A で使わなきゃよかったんちくしょう。おい、考えてるとこ悪いがよ。これでも食らえ。無駄なこと。テストを開始します。整備班は退避してください。テストを開始します。おお、おもちゃによろしく伝えてくれ。な、何がどうなってある。モグラ叩きか。だよね。はあ。
んだよ、もう腹立つな。ムカついてしょうがねえな、ちょっと。まずは C なんだよな。叩き切る。ああ、間に合わなかった。この隙に決める。くっそ。ほんとに腹立つでしょうがねえな。そう、あんまりやりたくなかったんだけどな。あー、やっぱ雷か。予想はしてたんだけどな。追い打ちだ。スーンを恨む。あっ、お前がいないでどうすんだ。おい、いけるか。おー、あぶねえ。あー、疲れた。ちょっと待てや。いやー、待て。どいてろ。なんだ今の。北条は。すまない、逃げられた。脱出に専念しよう。いやー、疲れる。ちょっと待ってよ、回復はしてえけど。いやー、あんなに強いと思わなかったな。重いな。
これどういう状況？何が何だか分かんないよ。もう何が何だか分かんないよ。長引かせた。よいしょ。で、あっちに行くと。これで2番が終了。几帳面なこって。この辺りにもエレベーターがある。ミハたちに報告しておこう。そうっすね。ここは今はもう敵がいない感じか。よし。2と3が終わったから、あと1と4があるのか。4だ。第4研究室か。扉を開けるには中央の端末まで戻る必要がある。嘘だろ。通ってきた扉はもう閉まってんだろ。どうする。道が繋がっていればいいが。本当だよな。よし、 OK。 よし、じゃあ今回はこの辺りにしたいと思います。それではまた。